朝の6時半。山の中入ってきたけど、やべえもん見つけちゃった。誰の骨だろうこれ。本物だよね。この毛みたいのがどす黒くなってドロドロになってる。骨はちょっと分かんないよ。分かんないけど、なんだろうね。なんか分かりそうな気も。なんかこれ作り物みたいだね。なんか骨だよね。本物だよねこれ。熊出没注意とか書いてあったけど大丈夫かな。ちょっと前に台風が来た影響か知らんけど、すげえありさまだ。はは。さて今日の昼飯は鶏肉です。ただ鶏肉を焼くだけと焼き芋。朝飯食ってないからな。美味しくなあれ。これ食っちゃおっか。ああうまそう。うんまっ。あんま味付けしてないけどうまっ。鶏だけどうまっ。じゃあ残りの肉も食べよう。こいつね、この鶏肉、さらに今度は味付け代わりに他のものも一緒に焼いてみよう。よし、これで焼いてみよう。ソーセージの味が多分つくでしょ、多少。いい感じに。しょっぱなからいい音が。食べ頃だろ。ではこいつをいただこう。
うまいやっぱさ、当たり前だけどさ、ただ焼いただけの鶏肉より断然こっちの方がうめえわいただこう。さて最後に焚き火の中に突っ込んでおいた芋を食べようか。真っ黒焦げだけど中はこんな感じかな。熱っ、めっちゃ熱いなこれ。うわー、これはうまそう。やば超うまそう。すごい黄色いね。まあ、この前食ったさつまいもと品種もなんか違うけど、これはうまそう。ちょっと食っちゃおう。甘っあっち、中の身が超熱い。喉やけどするわこれは。さすが秋の味覚さつまいもって感じ。超うめえ。超甘くて美味しいこのさつまいも。帰ろう。ばっかりの
せっかく今まで濡れないできたのに。